んな気味の悪い森で死ぬわけにはいかないわ。邪魔はさせないわ。やるわね。なぜだ、こいつらに知能はないはずだぞ。もらったくらいてやるな。普通の攻撃じゃあまりダメージを与えられないわ。兵力を分散せずに集中して戦うんだ。
力が湧いてくるようだ。こいつらは火に弱い。全軍突撃、一気に蹴散らしてしまえ。ヘディ様、今お助けします。クリス、なぜここに？
せ